さあ、では始まりました。モテツさんチャンネルです。今回はですね、なんか、トゥワイスの愛を語ってくださいとか、トゥワイスについて喋ってくださいっていうのがね、結構リクエストにあったので、トゥワイスやれば伸びますよとかって言われたんですけど、そうなんですかね、本当に伸びるんですか、わかんないですけど、そんなこと言われてもね、あんま別にそんなトゥワイスとかにそんなね、興味があったとか別にしないんでね。お桃なのにリンゴ、ね、そうそうそう、ちょっとねよくわかんないんですけど、愛を語るとかね、誰ペンですかとかってよく聞くんだよね。そうペンっていうのはあのファンのことですね。韓国語ではあのファンの F が P になりますので、そう F と P ってね実は似てる音なんですよ、ね、日本人の感覚ではないですけど、ね、まあ、語源とかやるとわかるんですけど、でアの音ですね。アの音は韓国語で A に変わるので、 F が P で、アがえに変わるのでペン、それでファン、わかんないじゃん。ファンといえばね、そうそうそうね、このうちわのこともそういえばファンって言いますよね、英語だとね。まあ別にトワイスのそのファンとかは別にいませんので、そう誰が好きとか特にないんですけど、熱い、ね、本当に最近だんだん熱くなっ、これ音大丈夫かな、うちわ多いだ、そうそうそう、熱くなってますからお気をつけくださいね。そういうこともありますので、あのね、そうね、うちはやっぱうちはってね複数必要じゃないですか。だからね、いっぱいうちはを持っておくのに、あ、サナもいる。はい。何ですか。そうそうそう。ただ読みの授業でもね、そのワンスっていうのがね、あのトゥワイスのファンクラブですよとかって言ってるんですけど、トゥワイスのファンクラブのことなんか知らないですから、別にあの普通のファンクラブとモバイル会員っていうのがあって、ダブル会員が最初に席を予約できるとかそういうと知りませんので、全然ですね。だスマホも持ってないのにモバイル会員になってて大変とかっていうのは知らないです、全然。ね、だそのね、コンサートの度にスマホが必要になるから、ね、いらない昔のスマホを借りて、そこにこの iPad から SIM カード取って SIM 入れてコンサートに行ってるなんてことは知らないです。でコンサート一人で行った方がこう余りのところに入れられるから結構いい席になる可能性が高いとかっていうことも知らないです、全然。だからコンサートとかも全然ね、わかんないです。もう行ったりしないのでよくわかんないんですけど、ね、CD とかもなんかあのその会員限定のやつを持ってたりは別にしませんので、ね、そんなトワイスのことはよく知らないです、ね、であの別に、ね、普通に iPad でダウンロードできちゃうから、あのそうダウンロードできちゃうから別に CD がね、別に CD あ開けることさえしないとかっていうね、ことも別にないです、はい、そんなこともないですし、ね、何も開いてないあのただね、そうあれのなんかこの何ハイタッチ券とかがね入ってる時は開けなきゃいけないからね、開けないといけないんだよね、なんてことも知らないです、全然ですね。そんなのドームツアーとかね、 DVD があってもね、 DVD プレイヤーが別に家にないから見ることができないとかっていうのはね、もう知らないし、あこれ韓国のやつだなとかっていうのも、あこれレイン1とレイン2とかね、そういうのも全然知らないです。特にもうね、別に熱くないですか最近、本当にだんだんね熱くなってきたよね。この、まあ、照明も焚いてるから熱いのかな。ということで別にトゥワイスのファンとかではトゥワイスにお金を使ったりとかはしていませんので、誰のファンだとかっていうのもねよくわかんないし、そもそもそんなの知りたいですか、そんなの知りたいかな。ということでした。さあ果たしてテイクいくつまでこれね撮ったんでしょう。はい、まあね、韓国旅行行ってる時に、そうそう、オーディション16のオーディション自体は全然知ってて、で韓国にそう、まあ、旅行とか行ってる時には
で韓国旅行行った時にその16のオーディションをねずっと見てたホテルで、その別にね韓国旅行行ってもどうせ友達に会うだけでこうどっかを見て回りたいとかっていうのはないので、別に留学してたから食べたいものを食べるみたいな感じしかしないんで、それ以外はずっとホテルでテレビ番組見てて、特にあのコマーシャル見たいんで、なかなかコマーシャルっていうのはそれ日本にいて見れないから、すごいそれ見るのが好きなんで、そこで16のねあのオーディションずっと見てたんで、そこからまあいろいろね詳しくなったっていう感じだと思いますね。はい、いやー大変だった、覚えらんなかったわなかなかね。いや覚えんの大変だったわこれ、これはねこれはなかなか大変だった本当に。何こう閉じい、なんだっけ、閉じて口親指足叩いて1234でいって、上にあるやつが下向くで、どん徐々に上に上げていくですね。で人差し指でこれ下ろしていって、で、そうかワンチューでこれも上げていくんだよね、34って上げて、でクエスチョンマークを書くんだよね、これね、ワレスバーってで、なんか最後下にちょんってやるっていうね。はいそういった形ですね。あ、もうメモリーがないって言ってるわお別れの時間になります。それでは皆さんですね、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching。